令和5年1月2日石川ドームの幕開け、新春花牛大闘牛大会開催。この日のメインは軽量級タイトルマッチ。前頭大会で4年ぶりの王座返り咲きとなったチャンピオン、上昇会手すりかり、父親の敵討ちに全てをかける。挑むは元チャンピオン龍神一騎を父に持つ最強ファイター、蘭丸。全10試合最高のカードが実現。石川ドーム午後1時開始。新年早々闘牛がやばい。